新年の夢、新しい心と精神。神はすべてをその時々に応じて美しくし、彼らの心に永遠さえも与えます。しかし、人は神の働きを最初から最後まで理解することはできない。伝道者の書3章11節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。あらゆる瞬間に、私たちは変化を経験します。年齢、体型、人生観などの変化。もちろん、私たちは自分が経験する変化が人生の変化に逆行するのではなく、良い方向につながることを望んでいます。毎日、毎月、そして毎年、時間は過ぎていきます。時間と時代は流れ続け、過去には戻れません。数日後には、新しい年を迎えるかどうかに関係なく、すべてが新しくなることを望んでいます。人生には変化があり、新たな希望が生まれます。私のこれまでの経験では、年を重ねるごとに、自分の家族や身近な人たちにとって、そしてできればこの地球にとって、最も遠い人たちにとっても、もっと意味のある存在でありたいと思うようになりました。1年というスパンで時間の海を後悔しているようでした。時々、波、流れ、風、穏やかな風や向かい風に遭遇します。私はインターネットソリューションのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、ケシアと同世代の美しい家族であるバハテラカ氏の賛美に同行し、次の称賛を伝えます。波の中で、そして試練の波、ほとんど道に迷ってしまった、自分の人生の方向性、船のように、いつもあちこちに振り回されて彼の愛を期待しながら、まるでそれができなかったかのように、イエスは注意してください。みんなの人生。傷ついたものは修復され、大きな愛情を込めて、イエスは注意してください。涙の一粒一粒が彼はあなたの心を知っています。罪に対する後悔でいっぱいです。新年には、プラボー大統領とジブラン政権下の政府が新たな決意をするという話をよく聞きました。個人的には、体重を減らし、もっと運動し、喫煙をやめ、健康的なライフスタイルを取り入れようと決意している人もいます。2024年12月23日月曜日、メダンからのこの PP の熱心なリスナーであり読者が、私が監督者を務めるペルクリス老人ホームに意見を提供するために、意図的にスマランに来ました。W さん、ご意見ありがとうございます。今日の読書は、人間の活動を含むすべての生命があらかじめ定められたサイクルの一部であることを思い出させます。自然界と人間の生活のすべては、一連の計画の下にあります。偶然に見える出来事はすべて非常に大きな計画の一部であり、過去を繰り返すことはできません。私たち、特に私は、神の時代にはすべてがその時に美しくなることを完全に信じなければなりません。すべての世俗的な目標や祝福そのものが最終的な目標となり、それが失望と空虚感につながるという個人的な経験があります。私の考えでは、この世で最も崇高な美徳は、主イエス・キリストを尊敬し従うこと、人生の時間を無駄にせず、自分の望むものを何でも有効に使って人生を楽しむことです。アーメン。今日のインスピレーション。人生で最も崇高な美徳は、主イエス・キリストを尊敬し、従うことです。